朝日の報道ステーションの竹内由美と申します。よろしくお願いします。個別指導教室についてお伺いしたいんですけれども、問題行動レベルの4と5、はい、今窃盗や強盗など本来ならば警察に委ねられるべき行動も入っていると思うんですけれども、その今回のこの個別指導教室というのは警察との間に入ってなのか、どんな役割を果たそうとしているんでしょうか。それは教育委員会へまず質問していただいた方がいいんじゃないでしょうかね。教育行政のことですからね。いや、だって教育委員会制度で朝日新聞や朝日テレ朝なんかがいつも言う教育委員会制度、政治の中立性ということであれば、これは教育委員会が話すことであってね、僕がとやかく言う話じゃないですもんね。はい、それ教育委員会に聞く話ですよ。あ、僕に、はい、これから教育委員会が成立していくと思うんですけれども、制度を作るにあたって市長としてここは留意してほしい、ここは気を使ってほしいというようなところがあれば。これね、まあ、さっきも囲みで言ったんですけどもね、子どもたちを隔離し、あ、というかさっきの教育委員会協議会聞いてました？教育委員会の協議会、あれ報道ステーションの方も見てないでしょ。あ、はい、ちょっとだけ聞いたら、もうそこで散々やったからもう同じこと喋るのめんどくさいですよ、もう。多分映像あると思うんで、どういう趣旨でね、あれをやったのかっていうのはもう1時間にわたって議論してますので、はい、その中で、ね、市長がここだけは規制を作っていくのですごく大変だと思うんですよ。で、ちょっと進んじゃうところもあるかもしれないので、ここだけはとにかく気をつけてほしいというところを教えてください。映像を見てください。あともう一点、2012年度の、小中高等学部、都道府県別の暴力行為の発生件数が大阪で非常に多いので、はいはい、今回の制度を導入することによってどのくらい減るか、また目標があれば。教育委員会の所管事項じゃないですか。誰か助け舟出してあげてくださいね。厳しいな感じですけども、はい、ほどほど採用に全国的に注目されてますのでね、教育委員会の所管だというのは重々承知してますけれども、大阪がどういうことをやろうとしているのか、ちょっとご説明をしていただけませんでしょうか。だから繰り返しになるんだね、もう。もうどちらしろ喋ったって何にもそこをカットして、コメンテーターがこれはダメですね、こんな隔離な教室なんてのはとんでもないですよ、橋本さん何考えてるんですかって、モーニングワードのコメンテーターも古田さんも言うと思うんで、うちが外録するとですね、世論は決して否定的ではないと思います。ただ教育の専門家に聞くとやっぱり学校の役割放棄じゃないかという意見が多いようです。だからやっぱり学校っていうものをね、どう捉えていくかっていうことで、高度成長時代に個人商店型で各教員がね全部丸々その責任を負っていたっていう、まあ、そういう僕はそういう時代良かったですよ。でもその時代っていうのはある意味先生が言うことなすこと、保護者はもうみんなそれで同意ですよ。先生が少々生徒を殴ったってね、保護者文句言うやつなんか、文句言う保護者なんかほとんどいなかった時代ですよ、そんなのは。今時代変わってるんですよ。なんであれなのかって言ったら、いや、その時代のね、その変化に合わせてね、やっぱり変えるべきところは変えていかないといけないわけで、僕は今回隔離政策って朝日がまた夕刊でボーンと報じてまたやってきたなと思ったんですけど、出席停止っていうものはもう法律上認められてるんですよ、出席停止っていうのは。で、出席停止をするということは学校に来ちゃいけないということだから、もうその時点で隔離なんですよ。で、出席停止って法律で決められていて、僕が問題視したのは、これはもうコメンテーターとか僕もやってたからモーニングワードも分かるんでね、ちょっと勉強してって言ってほしいんですけども、出席停止をやった後にその子どもをじゃあどうやって指導するのかっていうのはすっぽり法律で抜けてるんです。で、それは文科省の通知では親のその看護の下で指導するってなってるんですよ。で、親が著しく看護能力がない場合にはそれはまあ公が何か指導していく。でも基本的には出席停止した後はね、
家庭でやりなさいってなってるんですよ。こんなね、いい加減な制度ないですよ。だから僕が今回やろうとしてるのは、出席停止という制度がある以上、出席停止をした、じゃあその子どもたち その受け皿を、受け入れ体制をしっかりと作るということなんです。これは全国でどこもやってないんでね。で、今までは学校教育の現場があって、で非行少年とか誤犯少年は、その自立支援施設とか、それから鑑別所とか、少年院、要は学校現場から次、子どもたちが学校現場で受け入れられなかった、なかなか学校現場では難しい子どもはどうするかといったら、いきなりこの自立支援施設とか少年院とか鑑別所行くわけですよ。これあまりにもちょっと飛躍しすぎるんでね、学校現場からやっぱり少年院とか鑑別所に移すって言ったらね、それよっぽどひどいようなことじゃないと、それはなかなかそっちに移せないですよ。でもちょうど今の時代、この中間部分が必要でね、学校現場があり、こっち側に自立支援施設や少年院や鑑別所がある、そしたらこの真ん中の部分がね必要だろうということで、この真ん中の部分を作ろうとしてるだけなんです。だから隔離政策でもなくて、じゃ あ非行少年だったりとか愚犯少年はどこで、じゃ あ教育を受けるのかって言ったら、それは学校現場じゃないわけですよ。少年院とか鑑別所で、少年院とかでね、そういうところで指導を受けるわけです。なもう一つこの真ん中のその子どもたちを指導する場所をね作っていきましょうというだけであって、全然それは学校のなんかなんていうんですか、その責任というものをね、何かこう薄めていくとか、教員の方の責任放棄だとか言われるような話とか、そんなことではなくて、教員は学校現場でやってください。で鑑別所とか少年院というのは、そこに対応できる専門家が配置されてるわけです。そしたらそこの2社だけじゃなくて、第3社のね、第3的なその受け入れ体制をしっかり作って、そこにね人とか予算、人、金、専門家もう十分に配置しますよ。だから今日も校長先生と議論して、やっぱり校長先生は教員魂を持ってるからね、出席停止っていうのはやっぱり敗北感を感じると言うんですよ。でもそこをやっぱり改めなきゃいけないです。先生が今の時代、一人の先生が何から何まで全部ね責任を負って抱え込むっていうのはもう無理な時代ですよ。だからやっぱり、学校の先生に任せる子どもと、それからいわゆる少年院とか鑑別所とか自立支援施設で、やってもらう子どもと、それからこの 第3の新しい、ね特別なその少年院とか鑑別所とか自立支援施設まではいかないけれども、それでも専門家を配置してね、しかも個別指導ですよ。今の状況だったら、なかなか学校生活に馴染めない子どもも、40人クラスで35人の学級で1人の先生の下で指導を受けますけども、それじゃ対応できないから、この新しい個別指導教室のところでは1対1の指導を受けたりとか、場合によっては3人の指導員から1人の生徒が指導を受けたりとか、そういう手厚いね個別指導ができるような、そういう体制を整える、それこそね子どもたちのためになると思うんですけどね。だって隔離政策だって言ったって、少年院とか鑑別所とか自立支援施設がもうすでにあるわけですから、学校外で教育する施設があるんだからね、それとは別のもうちょっと違う形で、その生徒の状況に合わせて指導ができるもう一つの受け入れ体制を作るっていうのは何にも問題でもないし、むしろそれやらなきゃいけないと思うんですけどね、国を挙げてやらなきゃいけないんですよ、こういうのは。プライバシーの問題なども非常に難しいと思うんですが、はい、そのあたりは市長はどのようにお考えでしょうか。どういうことですか。個別指導教室に行っているということで、そのあたり進学に伝わるとかということですか。それが何の問題なんですか。特にはないです。え、特にはないの。ちょっとどういうことですか。いやいや、制度設計はこれからでしょうけれども、その学校に行っていたということが分かったら、将来その子にとって非常に不利に働くんじゃないかという懸念。そしたら自立支援施設とか少年とか鑑別所に行ったとかいうこと、子ども何か差別やらないやらってするんですかね。だからそれは本来やっちゃいけない話は、社会全体でやっちゃいけないことをやってですね、やっちゃいけないことはやっちゃいけないってことにしてね。でも子どもに対するその指導っていうところはきちっとやらなきゃいけないじゃないですか。それは社会の認識ですよ。それはだからそういう施設に対してどういう認識を持つのかっていうのは、それはメディアが一生懸命やってくれないと、
ただ、まあ、他の地方ではないものを大阪だけで作ることになるので、大阪のそこに行った子どもたちだけは特殊な目で見られるという可能性はあります。そしたら指導を受けないままでそのまま卒業させてしまってね、規範意識から順法意識からそういうものがない大人にしてしまうことと、仮にそういう施設に行ったということがあったとしても、もう一度その規範意識や順法意識、順法精神とかそういうものをしっかり備わった形でね、大人になることと、どっちがいいのかって言ったら僕は後者だと思いますけどね。それは子どもたちがその学校にそんなところ行かされたことで、将来何かマイナスになるって言うんだったら、そんなところのそんなことを気にするなよと、その前にちゃんと順法意識や規範意識を醸成してね、真面目になってくれと、そっちの方が重要だよってことを子どもたちに言いたいですけどもね。だからそうならないように事前のルールというものをきちっと5段階で事前のルールを明示してですね、そうであれば親にも責任を持ってもらわなきゃいけないんですね。これからこうなりますよと、でそうならないためにもちゃんと親の指導もやってくださいよってことで、それも家庭にも責任を持ってもらわなきゃいけないんですね。でしっかりルールを明示して、それでこの特別指導教室に入れられたからなんか将来の人生が狂ったっていうのは、それは違うと思いますね。そこでしっかりともう一回学び直して、きちっと集団生活ができるような子供に変われば、そこで多少3週間4週間1ヶ月ぐらいね、そこで過ごしたことが将来の人生にマイナスなんかなるわけないですよ。だいたいこういう新しいことをやろうと思ったら、特に朝日系はそのなんていうんですか、 いらぬ仮想のその不安ばっかりを煽って、これが不安だこれが不安だって言いますけど、だいたいじゃあ僕が過去にどういうところで何してたかなんて知らないじゃないですか。ほら言ったってみんなわからないですよ、その子供がどこの施設に行って何をしたかなんてね。だから僕はだからそういう施設に行ったとかそういうことじゃないですよ。市長のお考えは分かりましたけれども、そうすると市長としてはそういう施設に行ったことは基本的に公表されるべき。いや、公表しちゃいけないですよ。それはそうですよ。それはもう少年や関連者とそれと同じでね。ただそれは学校の中ではそれは分かっちゃうんですよ。それは学校の中では。でも一般的にそれは公表するような話じゃないですから。やれば全然ね。やれば。なんでそういう騒ぎになるのかがさっぱり分かんないですけど、何が問題なんですかね。子どもがその今の学校教室の中で1対1の40人学級とか35人学級で1人の先生つきっきりで指導してくれない、でじゃあある学校によってはそれ1人つきっきりでやろうと思ったら今度は教員が足りなくなって、通常の学級が運営できなくなってくる、もうこんな状況になってるんだったら1対1の指導が必要な生徒は1対1で指導してあげたらいいじゃないですか。それは別に集団の教室で学ばさなくてもね。でそれも永遠にその個別指導教室でやれっていうわけじゃなくて、きちんとできるようになったらまた戻すっていうわけなんですから。だからある意味先生の教師魂からするとやっぱり自分の責任で全部なんとかしたいって思いがあるのかも分かりませんけども、現代社会ではやっぱり今それ限界に来てますよ。それはね、昔みたいに言うこと聞かなかったら殴るとかね、ケツ蹴り上げるとかそんなのが許される時代だったらいいんですよ。それができない時に全部一人一人の個人の先生に、生徒のその生活指導から何からを全部任せるっていうのはそれは無茶ですよ。だから個別指導が必要な生徒には徹底して個別指導する。でそこは教員の専門知識だけじゃなくて心理士や福祉士やいろんな人たちが総出になって、きちんと構成プログラムをねきちんと適用させてあげると。で元に戻ればすぐ戻してあげればいい。でそれで1ヶ月やそこらそこの施設に行ったからといって、それが高校卒業するかなんかの時に人生不利になるかって言ったら、僕はそんなことありえないと思いますけどもね。